はい、こんにちは、ズイフさんです。今日はね、崎山蒼志さんの運勢を見ていきたいと思います。ZIP にね、出て演奏しておりましたね。ああ、こういう個性的な独特な雰囲気を持つ歌手が出てきたんだと、いうことでね、聞いておりました。感心しておりました。どんな運勢してるんだろうと、パッとこう出したわけです。パッと見た瞬間、浜松北高校にあらずんば、人にあらず。ということでね、出身が浜松ということですよね。浜松といったら一番の進学校は浜松北高校。おそらく浜松で生きている、行くならば浜松北を出れば絶対大丈夫と、 OK みたいなところはあると思います。しかし浜松北高校以外のね、ところ、そこではね、どうしてもやっぱ不利になるということで、まあ昔のね、平家にあらずんば、人にあらずね、というところだと思います。平家ばっかり出世して、他のね、源氏とかその辺はね、出世しないと、そういう状況。それをね、やっぱり基本にしているということだと思うんですよね。じゃあ浜松で、作詞作曲やってて、じゃあ何だろうなこの人はって考えた時に、やっぱり基本はそこだとは思うんですよね。なんで山に行かなきゃいけないんだとかね、浜松市内で入れる高校がありません、ね、じゃあどこへ行くんだ、春野高校まで行きますみたいな、なんでだみたいなね、そういうところ、なぜなんだ、そういうようなね、疑問からやっぱり始まるわけです。人とは違うね、なんで新聞紙にくるんでお弁当を持ってかなきゃいけないんだ、なんで自分だけ、なんでだ、なんだ、なんで、なんでだ、全部そう、うちには金がないから、貧乏だからみたいなね、そういうようなところですから、まあイメージ的にはマイホームタウン、浜田省吾のマイホームタウン、パワーシャベルで削った丘の上いくつもの同じような小さな家、どこまでも続くハイウェイ。というね、まあ歌詞みたいな、そんな感じのことを歌っていくのかなと、将来ね。希望が丘に歌う。ね。そこを彼らは名付けた。希望が丘に歌う。というようなね、そう、ニュータウン、多分ね、たくさんね、浜松あたりにもできてると思います。そういうニュータウン、治安が良くなかったりね、するわけです。でもう一つね、やっぱり天才的な部分ね、非常に作詞作曲、いろんなところから引き出しがあったり、いろんな組み合わせをしたり、それはね、もう非常にバランスのいい、ね、そういうセンスを持っているわけです。で、ヒットします、曲もね、ヒットするし、曲も売れる。ただし、おのおとすんなりいくんだけども、これね、不思議な運勢でね、一回始めたらもう
やめられないっていうね。一回乗ったらもうね、東京駅から一回乗ったら、ね、福岡まで降りることはできませんみたいなね、超特急のなんか望みみたいなね、そういう運勢なんでね、途中下車できない。ですから、こういう運勢の人って、最初にね、関わるところ、それをね、しっかりと吟味して、ここでいいのかっていうことをね、しっかりとね、調べたり、人に聞いたりね、確認したりしてね、その電車に乗っからないとね、とんでもないことになる。で、途中で名古屋で降りたいよって言ってもね、降ろしてもらえない、ね。そういう運勢です。ですからまあ、一つ乗ったらね、どこへ行くんだろうと、どういう方向性で乗るんだろうってね、そういうところだと思います。ですからね、もう基本はそういう疑問から始まってるわけですからね。ベルバラにおけるね、ロザリーと同じような境遇だったりとか、そうですよね。まあオスカルに拾われたロザリーみたいなね。それでまあ剣術を教えられて貴婦人として育てられるとかね。まあいろんなケースがあると思いますがね。非常に苦労の多い、苦労の多いというよりも普通の人ではちょっとその辺はね、何もそんなことを気にすることはないじゃないかっていうこともね、いやそうなんだ、ね、なぜなんだ、これはなぜだと、ね、いうふうにこう疑問を持って、その疑問そこから始まるというところだと思います。ですから今世界でね、ロシアなんかもね、大変なことになってますし、香港もそうですし、まあそうですね、軍によるクーデターみたいなところのみたいなね、国もあるわけで、ミャンマーみたいなね、ところもあるわけです。まあ、そういうような疑問、なぜなんだと、せっかく民主化に進んでるのに、ね、軍による制圧でまた武力で、なんかやられるのかとかね、そういうところですよね。そういうところからここが原動力になっているというようなね、アーティストになっていくということはその間違いなさそうだなということは思いました。ということでまた何かありましたらね、やっていきたいと思います。それではチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた、さよなら。